太陽でくしゃみが出る人、実はこれです。この現象は光くしゃみ反射といって、光の刺激で神経が誤作動を起こしておきます。これは遺伝であることが多く、そういう家系であることが多いです。病気ではないので治療は必要ありませんが、必要な時は目を閉じるなどの対策をしましょう。正味最近投稿し始めて登録者身内だけなので、チャンネル登録、いいねお願いします。